鋳型肉も。おお。怖っ。一瞬やん。怖っ。うん。おお。怖え。こんな怖かったっけ、焚き火って。あ、怖っ。怖っ。怖っ。うわ、怖っ。なんなんほんま。なんなん。うわっ。飛んできた。怖っ。もうちょっと向こうやろう。これ良くないんじゃないかな、この木が。うわ、怖っ。なんかビッグチョコみたいになっとう。ビッグチョコみたいになっとうやん。え、
下にしようかな。下にできるんか。これをああ、いいんじゃない。置けない。シュシュッ。わ、美味しそう。やっぱスパゲティそんなに好きじゃないのに外で食べたらめっちゃ美味しい。